さあここからですね、先週発売されたばかりのヨワリ3をご紹介したいと思います。はい、さあここでですねゲストの方来ていただいております。この方です、どうぞ。日本イーソフトウェアから参りました、ヨワリ3プロモーション担当の相馬浩二と申します。本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いやもうマラソンの選手やん。本当だ。どうしたのそれ。そう、ま、何それ。はい、ありがとうございます。こちら、弊社の、看板タイトルである魔界戦記ディスガイアシリーズという中に、うん、マスコットキャラクターとしているプリニというキャラクターがいまして、うんうん、まあ、そのプリニを模したジャージとなっております。なるほど、ね、背中に悪魔の羽も生えてますね。そうですね、うん、ちょっとこっちからからだとお見せしづらいんですけれども、ぐるっと回ったらいい。よろしいです。ぐるっと回ってくれたら。回って回って。ああなるほどなるほど、はい、なるほどなるほど、すごいんだね。夜回り関係なかったよね。そうですね、ちょっとまあまああの、はい、まあ、あの夜回りしてる学校の先生には見えるけど、ね、確かに、うん、圧縮直下みたいなね。あまあね、あ山下さんとかねコメントも来ております。あでも発売して1週間経ちましたけれども、はあ、ね、どうですか反響の方は。そうですね、おかげさまで、まあまだ1週間ではあるんですけれども、うん、まあ、ユーザーの方々から非常にご好評いただいているかなというのは、はい、ございます。うーん、ね、1、2と、ね、はい、やった人が、ね、待ちに待ったみたいなタイトルなんですね。でほんならクリアしてる人もいる。そうですね、もうすでに何名かいらっしゃって、それこそクリアした方々ですと早く次の夜回り4がやりたいなみたいな。早いよ。はい、お言葉もいただいております。休ましたってあでもスパンにしてはちょっとお待たせした感じになるんですかね。そうです、2015年に夜回りで、はい、17年に新夜回りで、はい、で今回、はい、2022年ですね。ちょっと待ったって感じですかね。今期、ね、コロナ挟まっとるからね、はい、なかなか先進まへんとこありますけどもね、うんうん、待望のといった感じでね、皆さん楽しんでいただいているようですが、はい、さあそんな中今日吉岡さんプレイですけど、はい、大丈夫。いやでもねコメントではねこれなら大丈夫だよって言ってる人はいっぱいいたよ。まあ、キャラが可愛いなっていう印象ですから、うん、PV みたいな。そうね、感じだと。そうね、でもまずプレイの前にあのゲームの概要をね、はい、教えていただこうかなと思うんで、はい、さまさんお願いしてもいいですか。はい、はい、かしこまりました。では夜回り3の、まず物語からご紹介させていただきます。うん、はい、夜回り3はですね、記憶をなくした主人公が自身にかけられた呪いを解くために、呪いを解く鍵となる思い出を探して夜の街をさまようという物語になっております。記憶がない。はい、なる、呪いかかってる。はい、なるほど。怖い、世界は怖いね。うん、うんうん、そうですね、結構世界観設定は割とちょっと怖い感じになってるかなとは、うん、はい、思いますね。なるほど。でもなんか忘れてしまった大切なこととか言われると、なんか子供の頃にきっとそういうことあるんだろうなっていう気持ちにさせられた今。ありがとうございます。そうにでしたね。どうしたよ、もっちゃん。何かありました。一発忘れとったそんな昔のことなんかもっと忘れてるやろ。まあでもね、いや、はい、今にはほら、子供、お子様をプレイするじゃないですか。お子様をプレイ、はいはいはい、そうですね、まあ、小学校の低学年くらいを操作するから、なんか、あ、なんか子供時代のことを思い出して一言言いました。はい、いやいや、でもこれプレイすることで子供時代の我々のほんまの記憶とかもね、あーね、思い出すかもしれない、ね、思い出すかもしれない。確かに風景とかなんとかね、うん、はいはい。さあそしてそして、はい、では続いてキャラクターの紹介をさせていただきます。はい、まずこちら主人公となっておりまして、まあ、呪いを解くために鍵となる思い出を探して、街を探索するんですけれども、うん、過去になくしたものを見つけるたびにですね、忘れてしまっていた思い出を取り戻すということになっております。うん、で、またこちら今作からなんですけれども、うん、主人公の見た目や名前を自由に変更できる作りとなっております。いいですよね。ありがとうございます。そうですね、まあ、開発者としましても、まあ、今まで以上によりゲームの中に入り込んでいただきたいということで、うん、まあ、プレイヤーの方のお名前をつけていただいてプレイしていただければなとは考えております。うん、まあ、この辺もね、はい、没入感出ますよね、さらにね。うん、そう、あのなんかやっぱ操作キャラに自分の名前つけるって結構大事で、うん、なんかキャラクター名のままだと俯瞰だし、うん、でなんかね、
だいぶ変わってきますよね、ボツに関して。ありがとうございます。結構だからいろいろカスタマイズできるじゃ自分のオリジナルっぽくなるんですよね、はい、そうですね、割と6項目を操作して、まあ、変更してキャラクターを作るので、うん、ユーザーの方が、はい、すごい自分に寄せることもできる、はい、できるかなとは思います。で、続きましてですね、主人公以外のキャラクターをご紹介させていただきます。これか、はい、順番にご紹介いたします。思い出の中の少女は、名前の通り思い出にたびたび現れる主人公より少し年上の少女となっておりまして、で大きなカメラを持ち歩きながら、まあ、彼女もまた何かを探して街をさまよっているようです。で、もう一人というか、まあ、もう一匹のキャラクターなんですけれども、こちらの麦はですね、主人公が飼っている白いふわふわの猫です。で、主人公にとても懐いているので、まあ、時折姿を見せては、まあ、主人公であったり、あとはプレイヤーの方々も癒されていられればなとは思います。なんか持ってるんですか、麦は。麦はそうですね、首輪と鈴しかつけてはいないので、まあ特段で何でしょう、特殊なものを持っているという形ではないですかね、うん、まあ、夜回りには動物が出てくるよっていうのがね、はい、きっと、そうですね、僕は麦ちゃんだったんでしょうね、はい、今回は麦ちゃんです、うん、これ、ワン、ツーとプレイしてなくても楽しめるんですか。はい、はい、そうですね、夜回りシリーズにつきましては物語が一作完結となっておりますので、うん、まあ、もちろん、3からでもお楽しみいただけます、うんうんうん、そして今作夜回り3に関しましてはですね、はい、新システムをいくつか追加しておりますので、まあ、そういう意味でもそうですね、大きく分けると2つございまして、システム、はい、1つ目がですね、過去にあった隠れるというシステムから目を閉じるというシステムにお化けへの対処方法を変更しております。お、はい、で目を閉じたらいいですか、はいはい、そうですね、いわゆる過去の隠れるですと、まあ、動けない代わりに無敵になれるような作りになっておりまして、はいはい、ただちょっと動けないのがもったいないなというふうに考えまして、今作からはお化けから追われなくはなるけど、動けてかつ無敵ではないというところなので、いわゆるユーザーの方が実際に動かす時間を増やしてアクションゲームとしてより楽しんでいただける作りにしております。でもその、はい、目を閉じるに変更されて、そしてこのゲームのキャッチコピー、はい、まぶたの裏で君が死ぬ、はい、ありがとうございます。気になりませんか、なんかこのつながり、ね、一応シリーズを通してキャッチコピーは大変ご好評いただいておりましてですね、うん、はい、特に、3のこちらのまぶたの裏で君が死ぬというキャッチコピーに関しましては、ストーリーに深く関わってくるキャッチコピーとなっております。どういう意味なんでしょうね。いや本当に、ね、はい、解釈はね、いろいろ、うん、いろいろ、まぶたの想像しながら、はい、どういう、まあ、目は閉じてるよねきっとね。そうですね、システムとしても、まあ、白目向いてみたいな感じでどういうことなんだろう。ビジュアルが可愛くない、はい、でもクリアなさった方はこのキャッチコピーすごいって言ってらっしゃるんですよね。そうですね、本当にクリアしたユーザーの方からは、あ、キャッチコピーの意味がようやくわかったみたいなお声はいただいてます、ね、それを味わいたい。早くそこまで行きたいですね。はい、ぜひ。マイス、それを味わいたいよ。それをすごく味わいたいですが大丈夫かしら大丈夫かしら。ちょっとさっきより瞳孔開いてるけど大丈夫さあ、それでは早速、はい、あ、システム的にはそれぐらいいいんですかね、目を閉じると。あ、そうですね、うん、もう一点ございまして、はあ、今までの夜回りですとストーリーに沿った順番でステージを攻略していく作りだったんですけれども、今作からはですね、ユーザーの方々が自由な順番でステージをクリアできる作りとなっております。そうなの。はい、なのでそうですね、その先ほどの主人公の名前とかも変えられるという部分と合わせて、ユーザーの方それぞれに、異なる夜回りを体験していただけるんじゃないかなと考えております。あ、だから順番が違ってもいいってことなんですね。はい、たどり着けるんですね。まあ、最終って、はい、思い出すための旅、ね、探索しているわけですから、はい、うん、そうですね、はい、なのでどのステージからもプレイしていただいても、最終的には思い出を集めきることができる作りになっております。じゃあ吉岡さん、はい、いやすか、大丈夫、はい、頑張ります、行ってきます。こっちで
こうしとこうか。あ、はい、楽しいのお願いします。いやいや、気が散るでしょ。気が散るぐらいがちょうど良かったりするんですよ私。あ、これがいわゆるキャラを作るやつですね。はい、最初の、じゃあちょっと自分に寄せたいな。明かりがすごいね。髪型すごい。皆さん見えてますか？見えてますよ。あ、それじゃない、それじゃない。すごい今の色にぴったり。うん、そっくり。赤色でいいかな。あ、なんかでもいろんなのがあるんですね。あ、これがある。リュックタイプがありますね。これにしよう。専用リュック多いからね。多いですね。便利なんですよね。結構いっぱいありますよ。結構あるな。はい、ありがとうございます。すごい。もう愛着湧いちゃいますね。これにします。はい。決定。今の髪色にぴったり、そっくり。あ、ゆずは可愛いけど、せっかくだから自分の名前にしますね。いいね、近いね。めっちゃ近づけてみました。おえいや。まあ、ゆ本人よ、本人。ね、ちょっと音やめて、音やめて、大丈夫だから。音やめて。なんかスタッフで誰かがイライラしてるの。大丈夫、すいません。アメドマなの、これ。ごめんなさい、サクサク進めるんです、すいません。なんか眉毛泣いてるよ。大丈夫？大丈夫？泣いてない？どういう状態？涙が吹くよ。何今の音？音怖いんだけど。夜回りシリーズ割と音にこだわって作っておりますので。あ、トイレ？日暮らし？すごい音はすごいして。夏の夕方感。ですね。ああ。どこやこれ？トイレじゃない、トイレ。しかも古いタイプのトイレだ。はい。あ、ほんまや。いや、私こんなとこ行きたくない、絶対。あ、なんか進んでます。雨主の意思じゃなくね。そうです、勝手に。あ、私は動かしてない、私だ。え、なに、どういうこと、私だ。これで男の子か女の子かみたいなことですか。はい、主人公の、まあ、いわゆる性別を変更できます。なるほど、性別自体もってことなんですね。そういうことね。私は女の子になりました今。私だ、私だ、うん、や、じゃあ、あ、R を押しながら、あ、今走ってます。あ、で、この下のゲージがスタミナだから。あ、これ下のやつですね。うん。あ、で、離すとか。あ、え、あ、え、あ、はい、あ。え、なんか、あれ、に逃げられてた、さっきから。え、ちょっとごめん、ごめん、私のせい、何かした、私何かしましたか、すみません。え、あ、なんか、そんなことない、気のせいか。こんなされへん。あ、そこにもいるよ、そこにも人。あ、ほらほらほら、みんな、そんな、離れていかないでよ、ちょっと。ちょっと金髪だからやっぱ怖いってない、ちょっと。見た目からギャルって言われるけど、最近よく違うんです。そういうことじゃないんです。たまたまで。今別にたまたまなんですけど。今たまたま。あの、あ、え？何か、なんかあった。誰よ。え、ほら。あ、いや、やっぱちょっと怖い。走れ。あ、いけない。お、ハテナマークが表示されます。あ、拾いますか。追っかけない、優しい。 A で拾うことができます。拾ってみます。え、今何、その紙くず当てられたってことでいいの？そういうことですね。それを今拾いました。あ、いい子、ゴミ箱に捨てようとしてる。ちゃんと捨ててあげるの。結構投げられてた。3個投げられるの？全部捨てよう、もう。はい、使用します。あ、ナイス。おおい、紙くずどころじゃねえぞ。あの左のやつは縛れたの。左や。え、左、後ろから来なかった。左動かない、大丈夫。あ、逃げた。待って、クスクス笑ってる子がいる。やめて、ボコボコにしたね。ちょっと私は早くさっきの子に説明。謝れって言いたい、謝れって言いたい。どこだ。残念ながら犯人がどこに行ったかはわからないんですね。わかんないのか。はい、じゃあ戻ろう、ゴミ箱まで。そっか。あ、ごめん、ちょっと疲れちゃってね。あ、さっきの子に一発蹴られてやりたかった。出たいね。ここかな。ここも行けない。廊下の右奥に。右奥、こっち、はい、そうですね。すごい、でも探索エリアが広そうな感じがもうすでにしてる。あ、ここにもいっぱいいる。うわ、誰が友達な。誰、私に投げたの誰。え、でもちょっと待って、今思ったんだけどさ、みんなの顔ないじゃん。ないです。思い出せてないってこと。あ、
これ自体が思い出の中ってことですか？の可能性が。いや、どこか。いや、眉になってる。どこどこが、うわ、本当だ、やばい。なんでそういうことするの？4月。え、ごめんなさい。違う。4、え、何？え、これは逆さ向きでバカですね。あ、バカか。あ、本当だ。4って書かれてるのかと思った。え、これどうやったら戻れる？小学校高学年って呪いって字を書けるんだ。そこですか？すごい。いや、名前入れてすごいよね。すごい、すごいけど。すごいけど。なに、なに、なに、こっち？こっち？それ、そこだ。ごめんなさい。それブルブルって何の？それ、いや、なってないです。なってない。すごいな、シンプルに。え、壁壊した？あれ落ちたのは何？落ちたのは何？あれは水が入ったバケツですね。危な。もう本当にやめた方がいいよ、そういうのは。先生に言いつけるから。閉じ込められた。笑ってるんちゃうで、ほんまに。でも同級生みんな顔ないよ。あ、顔なくなった、顔なくなった。眉の顔がなくなった。え、なに、なに。あ、いた。え、なに。うわ、なんか奥にある。奥になんかあるよ。一番嫌いなタイプ、こういうの。本当にやめた方がいいって。なんて書いてある。いやだ、読み上げたくもないですね、こんなのね。そんなの書く方がだよ。なんて書いたの、なんて書いたの。見るの、見るのっていいけど。見るの。あれ、ハテナしか出てくる。多分奥の椅子です、ね、こっちか。はい。あ、手のアイコンが表示されます。 A を押しておじくにすると移動できます。あ、あ、はい。あ、違う、こういうことか。持ちながらね。多分こういうことでしょ。あ、そこ、マヨシの机でしょうね。そういうことか。ちゃんと座るの。めっちゃ落書きされてるってこと。うわ、なに、なに、食えて。死ねって書いてあるよ。それ現代人。リアルな下打ち。ほら、何これ。しかも食べない、選択できなくないですかこれ。ほら、うわ食べるしかないの。はい、現状食べるしか。何それ、ゲームだからって辛いわ。でも何を食べるの。やだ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 。生きたままはさすがに私も食べたことない。何食べてんの。何ですかね。これは毛虫かミミズか。ひどい。なんて。毛虫かミミズ。毛虫はダメ。そらそうよ。そうなるわ先生。全部夢であってほしい。夢であってほしい。どういうこと。まあ、こんな現実やだ。なんか悲しいです。人間が怖えよ。人が怖い、本当に。屋上？はい。うわ、切ない。切ない。でも逃げる場所ないよね。わかるよ。なんか触るといわんばかりの緑色。何もなかったけど。大丈夫大丈夫。このまま行ったらあなた、このまま行ったらあなた、この前し大丈夫。この前あれ、このまま行ったらそういうことですか。そうだよね、そうだよね。それしか考えられませんよ。でもその道しか進めない。あー、もう絶対そうじゃん。ちょっとやだな。でもあそこまで来たらそうなる。追い詰められちゃう。いや、なんでここ破けてるって。なんでもう行きなさいって言うばかりよ。待って、本当にここしかない。行けない、下行けないってことはこっちだけど。やだやだやだ。なんで。綺麗な夕日だな。やだ。そら空も見る。意外と大人だったら。あ、綺麗な空だな。大丈夫やね。あ、これマユシの操作じゃないの。あ、今もう完全に見えない。あ、違ったね。あ、よかった。もう超えたあたりから完全にもう彼女の意思です。あ、チュートリアルってことか。はい、ことですね。ここまでが本作のチュートリアルでございます。ここからもう少し続くんですけれども、はい、いや生きてて。いや、それもちろん生きてるよね。いや、自分の名前にするのがもう悲しいですね。うん
っと嫌やな。という夢だったであってほしいんだけど。え、いない、いやもう、あれ終わっちゃった。ここからゲーム本編が開始いたします。ここから始まるんですか。いや、これでエンディングロール流れたら嫌やんか。確かに。そんなゲームある。確かに。めっちゃ怒られるで。あれ、まあ、雪が降ってる、はい、ここはどういう状態、まあ、主人公は見知らぬ森にたどり着いたところですね。はいはい、説明にあった。ここどこ。そうか、さっきのなんかガチャンって落としたけど、そういうことか。なんか神社にいるの。なんかしべ縄みたいなのない。ありますね。森、うん、どんどこどんどこどんどん、いや、どうしよう。ここから抜け出さなきゃ。そうだよね、帰ろう、早く家帰ろう。帰り道を探そう、帰り道探そう。帰り道どこ、帰り道どこ。光のある方に進んでいただければ。光、こっち、はい、あ、なんか光ってる。さらに下にまっすぐ進んでいただけると。足跡が、足跡がつく。なんかいる。カラスです。はい、はい、何ですか。あ、カラスがいっぱいいます。カラスがいっぱい。あ、ごめんなさい、失礼しますよ。こっちですか、こっちですか。カラスいっぱいいる方ですか、じゃなくて下ですか。はい、下ですね。はい、下行きます。はい、明るいです。はい、明るくてカラスがいます。カラスいっぱいいます。あ、まだ明るいです。明るい、カラスがいます。明るいです、カラスいます。あ、また多分カラスいます。はい、ごめんなさい。あ、今のは誰の、何の音ですか。はい、ペンですか。ペンを刺しました。はい、よかったです。多分こっちです。あ、出口、出口、もうこれ出口でいいよね。もう出口でいいよね。やばい、何何何がどうの、何がどんどん、何がどんどん、何これ、私も聞きたい。何、何がどんどん。あ、ライト、ライト、ライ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 ト、何かが照らす。何、何、あ、人、人や、人や、人、人や、え、人、人照らされとる。ライトもらおう、ライト。懐中電灯が落ちてる、落ちてるよ。懐中電灯でもらおう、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 もろて、か、借りてもいいかな。うん、いいんじゃない。うん、借りよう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 。はい、はい、はい、どんどこ、どん、はい、へい、うわ、近いって、なに、なんか近寄ってきてない。近い、近い、近いよ、近いよ。逃げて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 、私今何もしてない。触る、触らない、どっち、今勝手に動いてます、今勝手に動いてます。どっち、はいはい、何が起きてるんだ。何何何何、懐中電灯拾った。あ、知ってる。はい、ね、お、マイナスでオンオフを切り替えます。 R で光の向きを変えますって書いてある。 OK、閉じます。で、開けて、はい、はい、あ、違う、同じことしちゃった。はい、つけよう。あ、こういうことか。あ、はい、お箸ある。あ、ちょっと待って、さっきなくなってる。いないよ、待って待って、どっから来る、どっから来る。何か来る気配しないけど。あ、うん、渡っていいですか。渡って、渡ってますけど、いいですか、いいですか、はい、渡ってますよ、渡ってますよ、いいですか。はい、はい、渡らんっていう選択肢じゃない。お、なんか降ってきた、怖っ。もう行こう、行きたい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 けど、行けない、行けない。はい、走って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 、何か何か、ちょ、何これ、玉、何やそれ、拾おう。何か落ちてる、マガタマみたいなやつじゃない。拾おう、拾いたい。あ、今触ってないよ、私。拾って、拾って、何だろうね、汚れた石だって。ああ、汚れた石、マガタマ、変な形の奥石、どうしてこんなものが気になったんだろう。それ私も気になる。あ、ちょ、何これ、何これ、いいよ、何これ、うわ、なんかモニター割られてんけど、何が起きました。モニター割ってきた。え、はい、死んだ、うん、いえ、ちょっと目が見えなくなってしまった。え、なんで、え、私のせいで、
まあ、どちらかというと拾った小石のせいで、ね、目がやられて、はい、私のせいでごめん、やだ、なんで、あ、まぶたの裏、そうですね、これがいわゆる目を閉じた状態にはなります。あ、本当だ、はい、今でも動けばするので、いや私も今びっくりしてます、自分で動かせてはいるけど、はい、ここはどこかわからない、下の方に進んでいただければ、下するし、怖いことしない、誰だよノックしてノックして、怖い怖い、びっくりした、はい、リアルが一番怖い、君なんか来た、あ、なんかなんかなんか、でも行けって言われたから下に、どうしてここに、あ、なんか違う世界なんだ、もしかしてこれは主人公は目が見えてないので、なんでわかるの、だから目が見えてないからこそなんか感じ取れる何かがいるんだ、はい、あ、なんか聞いたことある、まずは落ち着いて、まさに今のことやね、すいません落ち着きますね、ごめんなさい、ご心配ありがとうございます、はいはい、聞こえます鈴の音、この鈴鳴らし続けるから音の方に近づいてきて、ほう、あ、あ、はい、あ、はい、はい、いなくなられたら困ります、でもそっち行っちゃダメ、あ、そっち行っちゃダメと言っておきながら下には行かせる、あ、すごいな、これ絵で、絵で音を表現するってすごい、すごいですね、ありがとうございます、綺麗、綺麗ですけど、本当に大丈夫ですか、はい、信じますよ、近い近い近い、あ、来た、こんにちは、先ぶりですね、はい、しまいました、見ちゃいました、え、あの時点で笑われちゃってんの、そう、あれがもう現実かどうかも分からない、そうですよね、こっちかな、こっちかな、でも待って、目つぶれちゃったよ、血出てるじゃん、痛そうだよ、おうおうおう、近い近い、あ、近い、ここを出たら急いで呪いを解くんだよ、解き方教えて、ねえ、嘘、聞いてないよ、そうなの、はい、ちょっと待って、ちょっと待って、え、待って、待って、何ループしてんの、どういうこと、待って、なんで知ってることになってんの、私本当に聞きました、呪いの解き方、主人公は過去には聞いているんですけれども、あ、忘れちゃった、はい、なのでそうですね、それを思い出で見つけるというのが、あー、呪いの解き方を、ね、はい、こんにちは、先ほどですね、もしかして覚えてないの、ごめんって、ごめん、怒んないで、怒んないで、怒んないで、ごめん、違うんだ、違うんだよ、違うんだよ、忘れたくて忘れてるわけじゃなくて、そういう、あ、ごめんって、怒んないで、怒らないで、雪踏む音が美味しそうだな、美味しそう、あ、はい、はい、あ、ちょ隠してる画面隠してる、あの初めてバレンタインのチョコ渡すときやです、あ、目が見えるようになった、あ、見えてる、呪いは大丈夫、あれがあの子か、はい、こちらが、あ、カメラの女の子、はい、カメラの女の子です、はあ、あれ目治った、あ、じゃあ知ってるの、あ、うん、よかった、え、あなた誰、そうですよね、気になります、思い出さないとね、こういうことしないで、こういうことしないで、さっ
きまで連れてきてくれてた人はこのカメラの子だったってことでいいんですか？ですかね。はい。同じ子なの。ちょっと信じていいかも。あの、どうしたの？呪いって、あ、そうですよね、気になりますよね。あ、知ってるはず、忘れてしまっているんだ。ここを出て家へ帰ったら思い出を探す、思い出を探すんだよ、はい、思い出を探すんだよ。さあ、そこ時間がなくなっちゃう。そうだね、そうだね。はい、ついていきます。早い、早足です。ちょっとついていくのが精一杯です。あっ、ね、君、あれが見えるかい？どれ？どれのことだい？どれの…うわっ、何ですか？あちらが、お化けになります。何あれ、そうです。あったのかいつ。幽霊たちだよ。ああやっていろんな場所をさまよってるんだ。迷ってんだね、ここ通るの。そうだね、見つからないようにね。どうやって？あ、はい、認識すると襲ってくる。はい、ですから目を合わさなければ気づけない。なるほど、はい、目を閉じてゆっくり歩くんだ。あー、さあ目を閉じて。どうやって目を閉じますか？おお、ZLR、 これだ。あ、あ、なになに、押している間目を閉じます。あ、はい、すいません、目を閉じて。はい、ちょっと一瞬話しちゃいました、ごめんなさい。はい、でこの状態で、はい、その状態を維持していただければ。はい、はい、はい、ごめんなさい、ちょっと今手汗で滑っちゃって。押している間目を閉じます。あ、どこ行った、どこ行った？ごめん、ちょっと早い。わあ、何？うん。お化けは近くにいるとこういう風に鼓動の音で分かるようになってます。はい。はい。ああ、あれあれや。はい、目を閉じてれば大丈夫。目を閉じてれば大丈夫。ただし触れてしまうとゲームオーバーになってしまうので、はい、赤いもやから離れながら。赤いもやから離れながら。はい。もうちょっと右。右、こっちか。はい。で下がりつつ。下がりつつ。大丈夫これ。これはもう少し左斜め下に降りながら。左斜め下、こっち？こっち？そうですね、はい、そちらに少しずつ近づいていただけると。ギリギリやん。そうですね、結構ギリギリで。結構。でもいけそういけそういけそう。むずいよ。こっち？はい、でそのまま下に下がっていただいて。これが右側に。ちょっと右、こっちですね。はい。安全なものは青色みたいになって、こっち、はい、そのまままっすぐ下に下がって、まっすぐ下いただいて、で離れるまで絶対に目は開けないようにしてください。手汗で滑る。あ、抜けた。まだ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 、もうちょっと。はい、消えるんだ、消えるんだ、消える。あ、あ、これで大丈夫ですね。どんどん言うてるうちはやばいじゃん。あ、目を開けて。怖っ。あ、すごい、はい、ああいう風にお化けを避けて進むゲームとなっております。そうなんだ、まだ動かんかったからよかったけどな。役に立つと。まだどんどん言ってる、覚えといて。はい、結構結構力強い。まだいる、まだいる。音がしないうちは。え、どうした、どうした、え、どうした、どうした、大丈夫、どうした。震えてる。お姉さん、お姉さん、お、年上だった、お姉さん。ん、どうしたの、大丈夫。ちょっと待って、もう時間がないのか。呪いのせいなんだ。どうされましたか、お姉さん、お姉さん、お姉さん。どういうこと、お姉さん、お姉さん、収まった。本当に、うん、呪いって何ですか、
呪われるとね、体が動かなくなって頭の中ぐちゃぐちゃになって、何どんどん失われていく、何を何を、大事な思い出すべてがね、え、最後はどうなるのか、はい、もうついてきますよ、ずっと行きますけど、なんで？なんでいけないの？どうして？なんで？一緒に行こうよ。なんで？やだ。そんなこと言わないで、一生の別れみたい。振り返らないでのやつ？え、何くれるの？何くれるの？もう卵はやだよ。何くれるの？時計？え、高そう。タイムリミットは朝の6時まで。朝までに呪いを解く、そんなタイトなスケジュールなんですか？そうですね、夜回り3は一晩の出来事、なので、はい、朝までに呪いを解いていただければと。一晩の間に。はい。でも行けと言われたからしょうがない、行くしかないんだ。お姉さん、かわいい、はい、何が何でも、わかった、思い出してくれたらきっとまた会えるから、わかった、戻って思い出すね。あー待って、そういうセリフ好き、ずっと待ってるよ、はい、わかった、またね、またね、どうした、こけないで、怖いから、さあ進まなきゃ、そうですよ、そうだね、進まないと何もわからないから進みましょう、こっちかな、はい、そのまま、そういえば、どうした、時計もらった、あ、見る、時計見る、あれ時計に紙切れ挟まって、読んでみよう、何、はい、確認します、おっと、時計に挟まっていたメモ、鳥居の先を目を閉じて歩くこと、何があっても絶対に後ろを振り向かないこと、さっき言ったと、整った文字で書かれている、はい、振り向いちゃダメ、そうね、で、目閉じて歩く、鳥居の向こうはってた、うん、ここからか、ここや、はい、はい、もう少し近づいていただくと、はい、この辺かな、はい、あ、はい、閉じる、鳥居だよし、ここが出口、閉じるよ、目を閉じて歩き続けるんだよね、そうだよね、はい、閉じます、まっすぐ振り向かないで、うん、そう、これはもう簡単なことで、歩き続ける、本当に大丈夫ですか、ここ、あ、はい、影か、何があっても決して目を開けずに、わかりました、振り向かずに、やだな、え、待って、本当に大丈夫、うん、なんか来る、ドンドンって言ったら私全部話し合う、手離し合うよ、目さえ開けんかったら大丈夫から、そうですよね、はい、ここだけは絶対に死守する、え、待って、見えなくなってる、はい、はい、避けながら、めっちゃ近い、何がいるの、あ、何、あれお姉さん、お姉さん、あ、ダメ、振り向いちゃダメ、はい、振り向いちゃダメ、私さっき言われた、覚えてるから、えらい、思い出せ、何を、チーズ、チーズってない。はい、あ、お姉さん、あ、違う、振り向いちゃいけないからダメ、まっすぐあるかな、いけ、もうまっすぐや、まっすぐ行く、あ、思い出せ、はい、すいません、でも行かなきゃいけないと言われたので行きます、私強い子、大丈夫ですか、本当に何をですか、ごめんなさい、でも私は進みますよ、はい、進ませていただきます、何ですか
鈴返せ、鈴なんて持ってへん、持ってへんものを返せと言われてごめんなさい。ということで無事いけたんじゃん。いけた、はい、びっくりした本当に。どれぐらいやつ後ろにあったら、はい、ちょっと半分ぐらい見てなかったんですけど大丈夫でした。何事、ここどこだろう、同じこと思ったよ、学校の屋上じゃないとこみたい、うん、そうですね。なんか左に何かあった、左に何かあった、あ、来た、私の町だ、あ、町を見下ろせる位置にいるんですね、あ、これか、青い鳥、抜けてきたのか、やっぱり雪っておかしかったのね、うん、こっちか、ちょっと不思議な森でしたね。そうですね、はい、あ、こっちに行けと、戻らなくていい、調べなくていい、はい、こっちに行けと言われたから来てみたけど、そうだ、あのお姉さんが言ってたこと、呪いを解くヒントは私の思い出の中にあるって言ってた、お家に帰って考えてみよう、何か思い出せるかもしれない、そうだね、一晩の間にでも考えなきゃいけないんだよね。6時だっけ、何時だっけ、そうだっけ、6時、6時ですよね、朝までに、朝まで寝ちゃうな私だったら、遠いな、遠いですね、走るのかな、走れた、結構あれこれ、あ、お、あ、麦、何、あ、知ってるの、何、迎えに来てくれたの、あ、飼ってるペット、かわいい、かわいい、あ、一緒に帰ろう、それがいいよ、そうしよう、あ、早いね、早かった、置いてかないで、一緒に帰ろうって言ったじゃない、ここまで、はい、というところで、なるほど、さあここで一旦、はい、ゲーム終了と、ここから実際に、ゲーム中を、はい、まあ、より1個のステージをプレイしていただこうかなと思っておりまして、はい、うん、まあ、この後、主人公はですね、麦に連れられて家に帰るわけなんですけれども、はい、うん、そのお家の中で、まあ、思い出のアイテムを見つけまして、うん、まあ、それのアイテムから得た記憶によって、はい、学校に呪いを解く鍵があるということを知ります、うん、はい、ですので、まあ、実際に学校にいたところの途中からプレイしていただこうかなとは、はい、思います、うん、学校スタートなんですね、はい、また学校に戻るのかですね、まあ、あの学校やだな、ね、あの学校やよね、はいはい、いいね、はい、もうちょっとぐるぐるしてます、ちょっと待って、もし大丈夫そうだね、うん、まあまあ、あとなんか皆さんのお力でありがとうございます、あとお姉さんの力お姉さん優しい、お姉さん信じてれば大丈夫そう、鈴、ね、はい、返せって言ってたよ、あれお姉さんの声じゃないことになりますね、あ、また会えるとは言っていたので信じて、はい、ぜひ、はい、さあじゃあ行きましょうか、はい、ということで行けるかな、はい、実際に、一応今回、はい、ステージごとにテーマがございまして、はい、学校のステージですといわゆる学校の七不思議を順番に巡っていくことで、まあ、物語の謎を解き明かしていくという作りになっております、はい、じゃあ行っちゃいましょう、はい、うん、あ、まあ、夜の学校だから生徒に穴が落ちてる、あ、キラキラは拾っておきましょう、10円拾った、セーブに必要ですね、はい、そうですね、10円玉を使うとお地蔵様よ、理科室トントン、開かない。鍵がないですね。あ、鍵がないから開けられないのか。はい。探索しましょう。森じゃないだけなんか、あれ理科室？そうですね。いわゆるドアが前後ある。ああ、そういうことか。はい、という形ですね。びっくりした。ループしたかと思っちゃった。で、もう少し、そこから上に行っていた、あ、左上ですね。何か。紙飛行機だ。もう紙切れにいい思い出ない。そうですね、すでに2回紙切れは拾っていますが、うん、またノートが落ちてる、紙飛行機じゃないの、はい、あ、待って、なんか書かれてんでしょ、どうせまた読んでるの、読まなくていいけど読んで、
これが学校の七不思議。あ、噂か。噂も聞きたい。聞きたい。ああ、やったやった。授業中のやつ。2階の渡り廊下にある大鏡の前に立っちゃダメだよ。鏡から大きな手、車、手ですね。手か、手が出てきて鏡の中に引きずり込まれるから。2階の渡り廊下だって。行こうぜ行こうぜ。なんでそんなみんな行けるの。安心してください。こちらちなみに2階の渡り廊下となっております。ここが、はい、キャッツ。うわぁ、ごめんなさいごめんなさい、すいません、すいません、すいません、逃げます逃げます。そこが鏡だった。知らんて、こわ、知らんて。あれ、目つぶの中じゃん。こうか、まあ、鏡のお化けはちょっと向こうにも目がないということでですね、大きく迂回してかけていただければと思うんですけれども。大きく迂回して渡り廊下自体は、はい、通らなければいけないので。ってことはここ結局やっぱ通らなきゃいけないのか、はい、なるべく鏡から離れて。はいはい、ごめんなさい。ああ、恐れてます。今ねやっぱ手汗で滑っちゃって。こっちか、はい、この白ライン、あ、こっち、ギリギリつぶってる必要あるの。ちらっと目開けていただいて。開けていいんですか。はい、目ないから。あ、そっか、うん、あ、いけるんだ。あ、本当だ、先生の日誌、先生が書いたノート、集めるとここについて書いてあるみたい。集めると何かあるのかな、気になりますね。閉じる。あれ、はい、そのまま入れる、はい、鍵がかかってるみたい。でアイテムの中に渡り廊下の鍵というのがあるので、その下です、ね、あ、これだ、はい、決定、開いた。大丈夫、横からドン来ない。何？本当に何もない？何もなさすぎて逆に怖い。はい、どっち？あ、上、あ、あ、ここが主人公が記憶で見た教室になりますね。ああ、読み出した場所？はい、何かを落としたはず。元気に挨拶。そうね、鍵が、そんな書いてたね昔ね。学校で廊下は走らない、元気に挨拶をしましょう、はい、方法を探さなきゃ。どうやって、そうやってですね、右上の方に進んでいただければ何かが。あ、地図、はい、ここで各フロアの。うわ、ジャパンソース。何あれ、教室で何かあったん、怖いよ怖いよ。何か音が、この電話の音何、どっちからですか。これだ、誰、スタッフさん、誰誰、夜回りの中から聞こえて。マジで、はい、あのトイレが最初の音、トイレ。そうですよね。あ、あ、あ、お、やだやだ、と電話の音が。なんで大きくなる方に行くしかない、ね、はい、どっち、右の、右上、右上、あ、上ではなくてですね、こっちか。あ、すみません、こちらです。は、どこ、この中のどこか。ちょっと近づいてきましたね。なんかこっち、もう少し前ですかね。でも大きく、こっち、あ、何か、何、何、生徒会室、うん、ありますか。鍵かかってんの、でもなんか、あ、かかってるのあるよ、なんか。さらに奥ですかね。本当だ、ビ、あ、え、これはもう、あ、違う、拾えない、最大まで、はい、持っているので。あ、ここはどうでしょう。あ、それこうするよみたいな、こっち、緑色これ、もう少し、これはなんか差しか前に戻っていただいて、そのまますぐで、そこの教室、ここですね、はい、教材、ここから鳴ってるってこと。奥にも何か
なんで止まった？ま、なんかいるよ。なんか2個光ってるけど何？10円玉じゃないね。10円玉2個落とすことないもんね。本当に？何が切らん？拾っていいですか？はい。拾えますか？あー2個どっか。あ、鍵か。音楽美術室と。あ、はい。わかりました。これですね。はい。ちょっとさっき拾った10円玉で。する。あ、伝言伝えたんだ。大事です。あ、そういうことか。これでセーブできるんですね。はい。で、美術室と音楽室。音楽室の鍵をちょっと2個拾っとこう。拾ったんですね。はい、地図を。見ていただいて、上が音楽室だっけ？そうですね、先ほどの階段の前にあった地図ですね。あ、はい、はい、で、まあ、それぞれのフロアを探していただければとは思います。はい、空き教室これか、はい、これですね。はい、ということでまだこの階にはないので、ないですね、下行って、うん、か上か、上か、上行ってみますか。まあ大体上でしょ相場は決まっている。あ、上行きました。フロアのマップも、ここに階もありますね、はい、のでこの学校10円落ちすぎじゃない？あ、ある、音楽室だった。音楽室行ってみよう。オッケー、音楽室へゴー。で、音楽室の七不思議ってなんだろう。え、なんか、まあ音楽家の顔が動くみたいな。よなよな、そうそう、よなよな、あ、動くみたいなやつか。よなよな弾かれるピアノか、あの肖像画が目が動くとか、なんかそんな聞くけど。いや、そっちにびっくりしたから。やだ目つぶって。目つぶって、ああ入った入った、勝手に入った。いや。何今の。このお化けはもう隠れる以外に手段がないお化けでして。ベートーベンの目が光るとか、なるほどね。いや、心臓いた、びっくりした。ごめんなさい、私です。美術室の鍵落としちゃったの。何してんの。ちゃんと大事なとこにしまっといて。あ、なんか音楽室っぽい、このタイル。あ、わかります、めっちゃいい。もうこれだった、うち。うちもこれ。うわ、なんでそんな。途中の赤髪か、噂の髪。また絶対拾った瞬間にドーン。これこれ目の前にだってあるじゃない。みんな興味あるみたい、早く次を聞かせて。はい、今日は4つ目を教えてあげる。夜誰もいないはずなのに音楽室から音楽が聞こえるんだ。もし見に行ってしまうとピアノに食べられちゃうんだ。食べられるって本当？ピアノに口があるの？音楽室には近づかないでおこ、もういるんだよ。どうする？あ、絶対来るじゃん、絶対来るじゃん。あ、続き見たくない、見たくない、見たくない。早くちょっと逃げよう、逃げよう。ほら、絶対来るじゃん、ほら。あ、違う、こう。これは、いや、目がないから意味ないよ、はい、目がないから。マヤシ、覚えてる、目があるものだからね。そっか、口があるの？口って。いや、だから関係なく逃げないんだ、はい。あ、そっか。そうですね。今回のピアノに関しては、目をつぶっても。追尾してくるので。あ、なるほど、逃げ、はい、早く逃げなきゃいけなかったんだ。美術室の鍵を落とすわ。どこに逃げんねんの。外しか逃げられない。ちょっと待って、逃げる場所、逃げる場所探したい、逃げる場所探したい。ちょっとなんで急に拾うの、やめて。私先に見たかったのに。なんで拾う。ひとまずピアノに関しては4ならすぐ来るじゃん。ほら、もうとりあえず入らない。走ります、走ってください。音楽室から出ていただければ。はい、逃げます。はい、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 早く、はい、早く。うわ、さっきのやつはどこらへんの。そうですね、もういなくなったみたいですね。いなくなった、本当に。飲まなくていいよ。ここ、花子さん、2階の一番端の女子トイレで泣いてるんだ。自分が行ってたとこちゃう。あ、さっきのとこですね。うん、待って、さっき一番端にいましたね。うん、え、自分じゃなくて。会いたくないけど、ちょっとかわいそうなわけじゃなければ友達になれたらいいのに。
え、友達になってもいいよって言っちゃダメだよ。友達なら僕がいるでしょ。確かに君って何年何組、今度昼休みに遊ぼうよ。え、分からない人と会話してたの。やだということで現在が3階ですね。2階なんで1階降りなきゃいけないですね。はい、かな。とりあえず降りようか。はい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 ですね。知ってた。一番奥は、10円は拾っとこ。あ、拾えなかった。ねえ待って、来ない来ない来ない。今のところ来てないですね。よし、何がどう、犬、猫、犬、何が、そろそろといで、こっち、違う違う違う、もうちょっとした、もうちょっとした、え、あ、ちょっと待って、本当に本当にやだ、分かってて行くのづらい行くけど行くけど、さっきここ来た、何が、なんか鳴き声聞こえない。あ、待って、泣かれるとこちらがとても困る。はい、友達にはなりません。友達にはならない前提でお話をします。何ですか、友達にはならない前提で。はい、ごめんなさい。お隣入ってみる。お隣こっちですか。え、ここ、一番奥だよね。そうですね。そうですよね。花子さんがいるのは一番端ですね。こっちないけど。ないけど。はい。はい。ご近所さんにはなれるよね。まあ何もいないということは多分開けても。いや、ちょっと待って、ちょっと待って、本当に、なんだっけ、はい、走って逃げますか。まあ開けていただければ。それはないかも、とりあえず。いないじゃん。よし、何もしてへん。消えたらあかん。つけたらあかん。おる、絶対おる。つけた瞬間にマイナスボタンでつけていただくと。いや、そうじゃん。まだな、なに、やめたって。いや、はいはい、ごめんなさいごめんなさい。何ですか。え、何何、そうね、友達になろうがダメだから。私セーブしてこなかった、セーブしてこなかった。友達以外と遊ぶかと言われるとやだ。やだにしとこう、はい、やだ、遊ぼう、やだ、やです、やです。もう一回聞いてますね。え、今まし任せるよ。なんで。いや、私は嫌です、ごめんなさい。嫌がれ嫌がれ、遊ぼう。やだ、あれちょっとやばいじゃんこれ。いや、これは嫌だ、ごめん。正解か、危な。心折れちゃダメなやつだ。そうやな。美術室の鍵持ってきてくれるんだったらすごい優しいんだけどな。図書室だった。図書室はこの奥だっけ。そうですね、2階の奥ですね。2階の奥にこの階ですね。疲れてきちゃった。そうやな、疲れてくるな。ずっと、うわ、また来たよ、噂の子。拾ったら絶対何かが来る。何事、図書室へ行け。図書室の噂じゃない。6個目あるね、図書室だね。呪いの本、呪いの本、本を手に取っちゃうとお化けに好かれるんだって。知らない本には触らない方がいいよ。分かった、むやみやたらには触らない。僕、七不思議の話は飽きてきたよ。そろそろ他の話をしない。大事なことだね。7つ目を教えてもらう頃にはみたいな、やめてよ、本当にやめて。はい、はい、分かった、分かったよ。はい、怖い。ちなみに、まゆしは交換日記とかやってた？やってた、やってました。よいしょ、どっから、どっからと思う。やめて、いや、動けないよ。やめてよ、うわ、やめてよ。逃げる、逃げる、逃げる、分かった、逃げろ。何かが追ってきてるの？
何そうなの、なんかの音がする、なんか這いずり回ってるような音が聞こえ、何どうした、じゃあ私はもうまっすぐ行くわよ、もう怖いから、怖いから、怖いよー、セーブしよう、セーブしよう、どっかで、あ、セーブしたい、セーブしたい、どこどこセーブ、セーブどこ、まっすぐ進んで、まっすぐ行った、はい、左でセーブできた、あ、空いてるところに10円落ちてるし、ちょうどそういえば余分な10円、火災報知器とかが赤かったよね、昔ね、そうですね、夜の光ってこう、今マックス持ってるからセーブしてるよ、お家に電話しよう、助けて、助けてってだけの伝言一番怖いですね、はいはい、で、ちゃんと拾ったら、何の音、何、なんかずっと来てない、来てるよね、なんか来てない、いや、使いますよ、早く早く早く使って、早く閉じて、はい早く、はい、開いた、はいはい、え、待って、めっちゃなんか近くにいて、何事、あ、やんだ、あかんだ、もうほんま来とるから、めっちゃ来てたのかな、やだ、走ってよかったんじゃない、でも何者だったんだろう、すごくごめん、こっちなんで来た、割っちゃいけないって言われると難しいよね、そうですよね、触りたくなる、触れと言っている、いけいけ、はい、注意して見ていこうかなどうぞ、やめときなさいよ、ちょっと私ちょっと逃げられる場所を確保してからがいいです、あ、いっぱい落ちてんじゃん、いっぱい落ちてる、え、どれが正解、いっぱい落ちてますね、これも、あ、これもだ、どれかが正解、そうですね、この中に一つ、一番派手なあのブックカバーかな、どれだろう、なんか奥にありそうな気もするんだよな、なんか、あ、なんかいっぱいあるじゃん、いっぱいあるな、こんな角に置かないで、すごいなんか似たような本がいっぱい、どれだ、うわ、どれだろう、ぽいぽいよね、ぽいぽい、これもか、いけ、え、あ、一個試しに行ってみます、おう、本当に？その奥のやつ。これか。あ、この本何かが挟まってる？鍵みたい。あ。やった。やった。生徒会室の鍵拾った。あ、違う、間違えちゃった。あ、じゃあこれはいいんだ。はい。もうこれで帰っていいんじゃない？帰ろう。もし、そうですね。次生徒会室どこだっけ？生徒会室一回開けてから考えよう。戻ってこなくていいよね、上だっけ、それは、触ってみます、いい、鍵ゲットしたもん、いい、まあ試しに触ってみるのもありかもしれないですね、試しですよ、試しですよ、めくぶって、めくぶった、今の目あったから、目があったのでギャーンただあの拾ったアイテムに関しましては、はい、ゲームオーバーになっても持っている状態になりますので、あ、確認して、確認して、バイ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 、違う、どれだっけ、あ、違う、どれだっけ、分かんない、何投げた、何か投げちゃった、投げてますね、落ち着いて、何か投げちゃった、何で確認するんだっけ、ボタンをどれでしたっけ、プラスボタン、プラスで Y ボタンを押すとですね、メニューが出て拾い物、拾い物の中にこれか、で鍵が生徒会いっぱい並んでいます、これが落ちちゃってる、拾ったやつ、あとまた交換日記落ちてるよ、何か落ちてますか、生徒会のこと書いてんじゃん、7つ目、うん、順当に行けば7つ目、すごいな、読む勇気、最後の噂もう聞きたくないの、嫌だ、信じてくれなくて確認してこようって言うんだ、え、うわー、こっくりさんじゃん、本当にやるの、やるのがこれじゃん、人正しいよ、10円何も持ってるしな、もういいよ、もう終わりだよ、もう終わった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 、本当だよ、なんで同じところに落ちてる、
何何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 本当にちょっと待って、あ、開ける開ける開けるからちょっと黙ってね開けるから開けるから黙っててってば開けるってば、はい、ごめんなさい、すいません、失礼しました、はい、開けまーす。え、ここから聞こえてんじゃん、ここから、ここから聞こえてたよ、はい、何え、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 奥にいる、聞くと、え、つぶらんの大丈夫、つぶとく、あー、特に近くにはいなさそうですね、そうやね、大丈夫そう、目開けて、目開けた、もしかしたら教室の奥に何かいるかもしれない、奥揺れてるよ、部屋が全部が揺れてる、え、いなくなりましたね、あれ、何がいたの、コックリさんをしたこの子たち、二つはびっくりするからやめて、おかげじゃない、あ、これ空き教室のおかげだ、血まみれのやつやん、拾ったら思い出いい思い出ない、はい、誰か来ました、何ですか、もうすぐになんか閉じちゃうの嫌だ、開けていいですか、はい、大丈夫です、はい、え、何のガラガラ音、今のはどちらかというと扉が閉まって出られなかったのが出られるようになった、ああそういうことか、はい、あ、じゃあ出ていいよってことだったんですね、はい、怖い、なんで本落ちてるの、本は触っちゃダメってあれ本だよね、触っちゃダメ、あ、でも密室か、はい、図書室ではないので、そっか、はい、これは、あ、じゃあ交換ノートのノート本体、はい、読んでみるの、気味強いごめんなさい、やだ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 やめます、お帰りください、そのうち約束したのにせっかく会えたのにつまんない、いや、ちょ、ごめんなさい、はい、ごめんなさい、今読んでる、まゆし今度はマユシ一緒に遊ぼうよ、やだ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 、あ、目の前、やだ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 じゃない。それは違う。待って。持ってるな、10円。10円いっぱい持ってんな。ではぜひ。あ、5円か、5円か。そうですね。5円か。特別な5円玉を拾っていまして、そちらでコックリさんを。するしかないんですよね。死ぬ選べんの？まあ、基本的にはするしかないです。するしかない。しましょうか。一人でやるもんなの、コックリさんで。一人でやるもんじゃないね。本当だ、5円だ。読んで読んで、マヨシ読んで、はい、コックリさん、はい、いや、ぶちゃっと、動く動く、ねえ、あ、動いてる、あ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 、そう、お、う、先読みしちゃう、いやです、いやです、前の前に何か言いませんか、ほら、いるじゃないですか、あなたダメです、あ、逃げたいです、あれ、うわうわ、え、ということで学校のさ、うわうわ、はい、でこちらの骸骨なんですけれども、目を閉じてる間だけ骸骨が動くので、はい、まあ、机の間にいる骸骨を目を閉じてどけて進むという形になっております。ただあんまり長いこと目を閉じていると骸骨が触れてしまって、あの、出て口はこっち、あ、はい、はい、ちょっと待って、わかんないわかんない、はい、はい、ちょっと一回動いてもらって、うやっ、あれで多分通れる、こっちかじゃないですかね、はい、ありがとうございます、絶妙やん、ありがとうございました、失礼、なんで、なんで、あ、後ろにおった、後ろにおった、後ろにおった、忘れてた、お前がいたことを、いやまたそっからかい、
これをクリアすれば学校自体もクリアできる。はい、いや、分かった、お前は分かった。だから1回ここで、はい、さっきのを使います。せーの、えい、ちょっと近いね、大丈夫？おー、危ない。これ、どう？ギリギリ、でここダッシュ、ダッシュ、ダッシュ、はい、でまた骸骨の真ん中に、もう一回戻るしかない、もう一回戻って、もう一回ここで戻って、はい、そうそうそう、ここでで一瞬だけ、はい、つかける。うわ、怖え、絶妙。でここからダッシュかな、ここからダッシュですね、ダッシュ。あ、止まった方が、止まった方がいい。あ、そこは、あ、最初に止まっておくか、最初に止まっておくか、はい、もしくはもう結構短いんでね、ダッシュできるあれが、向かってる先は合ってます、ドキドキしちゃってるとね、短いんで、向かってる先は合ってます、はい、合ってます。待って、ここもう一回、それですよね。でもホラーゲームできてるよ、できてます。もっと左の方で、こっちか、こっち、だからもう少し上ですね、こっち、ここか、真ん中くらいで、真ん中、確かに、行きます、はい、えい、自分に引きつけて、おお、ナイス、ギリで、待って、ここからの話をちょっとしよう、みんなで、はい、左の方がギリギリまで、ギリギリまで、ここから、ここな、ここかな、あ、出てきました、あ、来た、あ、来ちゃった、もうダメ、そうですね、もう一回今の手を誘い出して、誘い出して、で出てきた、手がなくなった瞬間にダッシュで奥まで、なくなった瞬間にダッシュ、はい、もうちょい前出て、いや、違う、なんでぐるってするねん、あれ、そう、そのままでいいから、このままそれが抜いてるの、で、戻って、これが戻った、瞬間にダッシュ、角度なら当たらないので、はい、そのまま右上に見えてるコックリさんを触りに行く、あれか、はい、行きます、はい、こう取ります。七不思議がですね、7つあるので順番にクリアしていくという、やだ、無理、ただしピアノは目を閉じていても、あ、そうだ、待って、パニック、どうしよう、どうしたらいい、上にダッシュしていただければ、左上、こっち右上、ピアノ飛んできたな今。やだ、ちょっと待って、もう待って、ここからも無理だ。七不思議をすべて、まあ、クリアしていくというのが学校ステージの最後の、そうですね、まあ、ボス戦となっております。これできるけどな。さあ頑張ろう。落ち着いたらいける。ちょっと教えて。そうですね。じゃあその都度ちょっと申し訳ないんですけど、隣から見方だけアドバイスできればなとは。はい、ここはね、もう真ん中に来て、はい、せーの、寄せて、で、で多分もうここで通れる、で通って手が出るタイミングを見て戻ったらダッシュ、こっちドン、はい、はい、セーフティー、はい、で、ここはもう基本的にダッシュで動けば大丈夫なので、はい、ダッシュでこっち、あ、そうです、まあ一旦そちらに取っていただいて、はい、でダッシュで、ダッシュで上に行って、これか、はい、四隅にありますので、はい、この四隅のやつをすべて、はい、スタミナないから、ダッシュ、あ、ごめんなさい、あ、これもダメか、ずっとダッシュ、ずっとダッシュだと離したりしないと、もう切れちゃってるからね、あ、もう右下からやると楽、右下左上、はい、右こっち、右下からこうねこうですか、だからこう行ってこう行ってこう、そうですね、あ、右下にすぐタッチしに行って、そのままピアノが動く前に左、まあ、左下のやつを行って、あとはくるっと回って、こうか、今と同じ、はい、順番で行ったれ、はい、しゃふわ、はいはい、真ん中行きます、もうここは大丈夫です、はい、せーの、寄せて、はい、はい、もうこれは完璧なの、なんで、やっぱり繰り返していくことで、もうちょっと前、もうちょっと前、ここです、はい、せーの、ドーン、まっすぐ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 、えい、はい、いや、さあ、こっち、右下、こっちだった、こっちだった、すぐに
ダッシュで来てる。はい、こっち。あー、違う。来てる。さっき確認したじゃん、私。こっちってこうだって。もうやだ。はい。この2個目取る前にスタミナ回復してかった方がいいね。なるほど。うん。切れちゃってるから完全に。はい。あそこアンチですもんね。はい。そうですね。あそこは使いが引っかかるので。じゃあ次のステージ行く前にスタミナ回復しきってから拾って。えい。はい。ゴー。ゴー。でこれが1個目。スタミナ回復しきって。ここで今のところでスタミナ回復しきった。ここでか。で右取って。で左上に出す。いいよいいよいいよ。お、いいね。あとは左上に、はい、で出しボタンをずっと押せるとダッシュできなくなってしまって、そうで、OK、でここダッシュで右下、右まっすぐこっち、はい、でこれで最後のステージになります。ここは、何、あ、すいません、もう2つあります。なんで、なんで先に言って、先に言ってよ、なに、はい、はい、避けていく、避けていく、避けていく。光を当てると相手が逃げるので、はい、少し上の方に固まって、危ない、危ない、危ない。一番先にあった L ボタンを押して平行移動使って、あった、待って、またここから。大丈夫、大丈夫、ちょっと待って、私できるけど、はい、進んではいるので、あの手を吸い抜けて戻った時にすぐに行くんじゃなくて、そっか、回復ね、はい、忘れない、回復を覚えよう、はい、もうなんかこれが怖くないもん。慣れって恐ろしいね。慣れって恐ろしい。いきます。はい。ギリギリまで。はい。はい、で、手がく、最初の一番前まで行ってください。ここで、走りまーす。で、ここがセーフティーだから、ちょっと待ちまーす。そうそう、回復して、ここで回復しました。はい。で右下から、右下からダッシュ、右下ダッシュ、はいはい、行きました、右上ダッシュ、はいはいはい、クワール行きまーす、回復しな、おしっぱらめ、おしっぱらめ、おしっぱらめ、回復して、はいはいはい、ダッシュ、ここでダッシュ使うために、はいはいはい、オッケー、ここからここから、平行移動、これね、これね、これね、光当てて、光当てて、これね、これね、光当てて、後ろにいるからね、後ろにいるからね、これね、これね、おい、どいて、あー、なんでできる気がしないって。右スティックでライトの向きを変える。なんでって、もう一回。L で平行。L で平行で。で右のスティックでライトの向きを。ちょっとこれ練習しよう今。もしくは教室の左上までたどり着けると相手が一気に寄ってくるので、そこでもう、お化けを全部出し切ってしまって進みたい方だけ、ライトを照らしながら少しずつ進んでいく。というやり方もあります。なるほど、もう一回お願いしていいですか。左、教室の一番上に行くと、敵が全部寄ってくるので、はいはい、で、こっくりさんの机にの間にいる敵をそれで動かして、でその敵をライトで照らしながらこっくりさんの机まで行く。何言ってるか分かんない、あるんですけど、だって今挟まれちゃったもん完全に。だから左上まで行くと、まあ言ったら、あ、全員が集まるので、はい、一旦集まるんですね。ただ難しいようであれば、さっきの平行移動の方がいいような気はしました。右下するやつも簡単の方。よし。よし。でも平行移動って言ったって今の挟まれてたよ。どうしたらいいの？はい、ああ、そうなんだ。あ、左右に当てていけばいいんですね。はい、やりすぎですね。一番から行きすぎ。最初にあった平行移動しながら
ライトを左右に照らす方に変えましょうか。ちょっと平行移動練習しよう。1個覚えたら1個忘れる。こういうこと？はい。こういうこと？で、いる方にライトを照らすと。はい。そうそう、ライト照らしたらどっか行きよるから。そうですね、少しずつ後ろに下がっていくので、だから自分走っちゃうとぶつかっちゃうから、はい、そうそうそう、行きたい気持ちが先行しちゃう、そうそうそう、追いついちゃうから、壁に背向けて、壁に背向けて、真ん中に向けて、待って、覚えることがいっぱい、ジュリーや行ける花子さんには当たり判定ないです。そうなの？そうですね、あれには触れてもゲームオーバーには、あ、そうなの？ただ近づくと画面が赤くなって見づらくなるので、はい、これはプロですよ。もう多分大丈夫、パワーってない、はい、あ、マジやっちゃった、もう大丈夫、まだ間に合う、もう全部わかんなくなっちゃった、あの使ったらダッシュっていうのを覚えればダッシュ復活しないから、ここね、離してる、離してる、ここ、ね、今ほら足を押さなきゃいいから、はい、そうそうそう、近づいてきたらダッシュすればいいから、全然大丈夫、早いと、はい、平行移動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 、壁に向かって、花子は当たらないので大丈夫です、花子は大丈夫、あ、痛い、はい、こう少しずつ、はい、少しずつでゆっくりゆっくり、こうだね、うん、それ気にせずに、こうかな、死ぬで、はい、滑っちゃダメだよ、はい、絶対指滑っちゃダメだよ、はい、ちょっと逆に進めなくなっちゃった、あ、え、今開けたくない、今、え、嘘、何を押した私、大丈夫、はい、壁四隅のどこかにコンクリさんの机があるので、はい、目閉じてる、大丈夫、これ閉じてますよ、これ、閉じてますよね、閉じてます、危ない、はい、危ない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 、いや、落ち着いて、避けたらええから、避けたい、避けたい、下行って、下行く、左下に行きましょう、左下行って、はい、当たらんかったらええねん、当たらんかったらええねん、ここ、おー、ずっと行ったらええねん、ここ下、そうそうそう、避けて避けて避けて、左下、握力が持つかわからないです、左、握力が、左、握力関係ないから、握力関係ないから、早く、ちゃんと避けたらええから、避けてますよ、よくないの？マユシの親指も反り返ってるからすごい力で握ってるよ。親指真っ白です。下。マユシの親指の筋肉がすごいことになってる。これ合ってる？合ってる。下の方に。触んないの？待って、うん、はい、触んない。あ、触んない。け、上。あ、トラップやったよ。やめて、怖い。やばい、スティック壊しそうなぐらい強く押してるどうしよう、大丈夫、上、上、信じていい、上、右上、はい、右上、絶対信じる相馬さんよりも、そうです、僕、割とここダッシュでゴリ押してクリアしてしまったので無理、ゴリ押し無理、さすが陸上部顧問左、このまま左は絶対死ぬよ、壁際の左、壁際の左、左下、本当に、
え、これあるよ。それも目開けなきゃ当たんなかったら大丈夫だ。はい、はーい。はーい。正解したらいいじゃん。失礼しますね。握力の限界がか。これだ。これも目を開けないで。はい、はい、開けません。もう少し近づいていただいて。あいつが行ってから、あいつが行ってから。はい、はい。そうです、すいません。これ多分触って大丈夫かな。触って大丈夫？はい。触りますよ。触りたいよ。開いて。目開く。本当に開く。パパって、パパって。開いた瞬間に触る。はい、開いて。はい、ドン。はい。はい。オッケーじゃん。オッケー。ということで。もうペットボトルも持てない。どうして急にチェケラッチョみたいになってるシーンがあるんで。はい。指先ちょっと一回水なんか飲んだら、なんかこの後まだシーンがあるそうだよ。マヨシー落ち着いたらじゃあ続き行こう。こちらでお化けが出てくるには、はい、終わっておりますので、はい、ご安心いただければと思います。安心していっても本当に声が出てない。声が指先真っ赤っかや。もうすごい力で握ってたもんだって。なんだゾンビになんだ今から。取り替えたよ。なんで思えた。危ないよ。あら、あ、忘れてた。思い出じゃない。そうですね、これがあ、ビー玉。見たことが あこうやってな、やったな。そんなことしたことない。持ってたもの。いやなんかすげえ、ほんまに思い出さされた。やったな。夕日を見ると、え、あー、眩しさもこの右上に丸いのが、あ、動いてる。ビー玉ありまして、あれ A ボタンを押していただき、 A を押せばいいんですね。はい、思い出しますか。はい、はい、楽しかった日々。いや、おお見たことある。ウキ、あ、まだやさ細ってる。あ、だから出会いちゃん、ウキとの出会い。なんで忘れるの。ところ癒しのウキちゃん。はい、大丈夫だった。あら、どこ行くの。追いかけた方がいいんじゃない。あら、これスノムか。入ってっちゃった。ハイビルに麦が入っていってしまいました。ずっと使われてない古いビルだよね、ハイビルに。なんでハイビルなんて入るの。あんまり入りたくないけど入るんでしょ。うん、なんか意味があるんでしょう。連れ戻さないと。行こう。まあでももう怖いことないよ。そうですね、もうお化けは出てこないので。コントロール握れるかどうかの不安が今じゃ。あ、でも、うん、このまま左に進んでいっていただければ。やっぱ思い出だからなんですか、髪飾りが変わったのは。なくなっちゃいましたね。そうですね、思い出のシーンなんで。あ、なんか何か曖昧なところが、なんか境界線が見える。思い出、こっからや。あ、姉さん。あ、ね、あ、お姉さん、本当だ、カメラ姉さん。なんか撮ってる、写真撮ってる、写真。いう人ってんねや。おぎちゃん。おぎちゃん。え、待って、お姉さんの男行かないの。お姉さんも気になるけど、あ、いなくなってる。怖い。にゃん、麦ちゃん。麦ちゃんが助けてくれたみたいな感じだね。麦ちゃん。あ、おかえり。思い出した。あ、そういう思い出があったってことね。はい。
はい、ということでここで終了でございます。お疲れ様でした。いやいや、なかなかでも結構こうやりごたえありそうやね。そうですね、すごい続きは気になるんですけど、はい、ありがとうございます。いやでもマユシがホラーゲームできたよ。そうよね、クリアできたよね。いやすごい、ちょっと夜回りできたよってだけでちょっとみんなに自慢したいぐらいです今。すごいね、できたできた。手がふんぞり返っとる。疲れたね疲れたね。ごめんなさい、ちょっとしっかりねこうグッパグッパして。もう1個覚えたら1個できなくなっちゃう人間で。いやでもこうね、はい、いい、良かったですよね。そうですね、ちゃんと怖がってくれて、はい、ですし少しずつちゃんと進んでいってっていう部分で、はい、ほんで、はい、そこそこの我々もストレスがありながら違うやろっていう止まらんかいみたいな完璧な実況です。あれ以上でも鬱陶しいし、はい、あれ以下やと物足りないし、そうですね、やっぱりとても良かったと思います。いや本当申し訳ないです、はい、いやでも本来ならもうちょっとこう謎をね、うん、解きながらここはどういう意味なんだ、これはどうなんだ、どこで抜けれるんだ、でもちゃんと結構フォローもしてくれてるから分かりやすかったね、はい、すごくもう、うん、やるときいつも隣にいてほしいです。いやでもあんまりこう順番にやっていけば、はい、ちゃんとね分かるようになってしまってますし、はい、よかったと思います。ぜひ皆さんもチェックしていただきたいんですが、じゃあ相馬さん最後に発売情報お願いします。はい、夜回り3はですね、プレイステーション4と任天堂スイッチで好評発売中でございます、うん、また店舗によって異なる特典をご用意しておりますので気になる方は、ぜひチェックしてみてください、うん、そしてですね、こちら夜回り3なんですけれども無料の体験版も配信しておりますので、うん、触ってみたいなと思った方いたらぜひダウンロードしてみてください。これはちょっと山田と体験版ちょっとやってそうだよな、これな。よし、ということでございます。じゃあそもそも最後に視聴者の皆さんにメッセージお願いします、はい、ユーザーの皆様にご支援いただきまして2015年に発売した夜回りは新夜回りを経てこの度2022年に夜回り3を発売することができました。夜回り3からは新しいシステムも追加されておりまして、シリーズのユーザーの方も新規のユーザーの方も新しい気持ちでお楽しみいただけるゲームとなっておりますので、ぜひ手に取ってみてください。よろしくお願いします。はい、どうもということでございまして、相馬さんありがとうございました。そして吉岡さん、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。はい、ということでここまでは夜回り3をご紹介しました。